私はここは幹事にはっきり言いたい。国益は新たな100倍以上私は考えてですね、政治家として動いてきたということ、これでやっぱり言葉の使い方というかですね、平場で言うときは考えてもらいたい。鈴木氏は大型連休中にロシアへの訪問を計画していましたが、日本維新の会の執行部が国益にマイナスにならないかなどと慎重な対応を求めたことから、党内事情にも配慮し訪問を断念していました。鈴木氏は外務省が出しているレベル3渡航中止勧告について、ちなみに馬場代表、レベル3というのは何カ国あるかご存知でしょうか。知りません。レベル3は何カ国なんです。国民に行かないでください、だから国会に行っちゃダメだなという短絡的な取り方をしている人いますけどね、事実はそうじゃないということ。レベル3に強制力はないなどとし、政治家としての考え方や立ち位置で動いていることを理解してほしいと訴えました。一連の発言に藤田幹事長は、鈴木氏は独自のルートや見識を持ち合わせていて敬意を持って接しているとした上で、行き違いがあったと釈明しました。